の後半は先週に引き続きましてサンフランシスコをテーマにお話しします。先週はシュプリームというブランドの話だけで終わってしまったので、今晩はサンフランシスコを何をしたかという話をしたいと思います。僕がサンフランシスコに行ったのはシュプリームというブランドのサンフランシスコ店舗ということで、本拠地のニューヨークからロサンゼルス、パリ、ロンドンといろんな街からですね、シュプリームの仲間たちが大勢集まってきました。滑り降りるクレイジーな集団 GX1000 というチームもいたり、本当に独特なんですけども、このビデオキャンディーランドっていうんですけども、それにはですねシュプリームの所属するスケーターだけではなくて GX1000 の子や他のローカルのスケーターたちもたくさん登場していて、地元の子がスクリーンに出てくるたんびに大歓声が上がって、こんなに盛り上がる上映会というのは初めてでした。それもちゃんと地元と一緒に新しいものを作っていこうっていう、気概を示すもので、ちょうどこの上映会にゲレロ本人も呼んで一緒に見たんですが、本当にちゃんと地元の子たちとシュプリームのチームが混じっていて素晴らしいな、これはしばらく新しいものがなかった街も面白くなるかもしれないぞと、すごく上機嫌で、いつもなら人が多いとすぐ苦手で帰ってしまうんですけど、この日ばかりはいつまでもカウンターに残って大好きなテカテビールを山のように飲んでいました。全米有数のリベラルな街だから、1キロ先高速道ループコイルがあります。時速は約50キロです。この付近交番があります。この一晩でとても新しいお店のクルーというのを仲間として受け入れたようでした。上映会の後はお祭り騒ぎでみんな道に出て、そこで飲んだりスケートしたり、誰かが花火を打ち上げたり、どれもこれも多分違法なんですけど、通りを走るおまわりさんたちもですね、別にこんなことよりかもっと大事なことがあると言わんばかりで、前を走っても一切無視。さすがリベラルな街だと思ったんですけども、すっかりご機嫌になった僕らは近くのビリヤード台のあるバーに移動して、そこが閉店になるまで飲みました。閉店になるとこれからどうするの？いや、あのグループが泊まってるホテルの屋上に抜けれるエレベーターがあるぞということで、ケースで誰かが買っておいたビールと簡易してスピーカーを持ち込みました。この付近警察署があります。屋上で延々とビールを飲むことになりました。そこから眺めるシスコの街は本当に街灯の明かりが綺麗で、やがてそれが朝日に混じるまで僕らは延々とビールを飲みながら景色を眺めています。